様、知ってる？今将軍様が兄様を責めているらしいの。うん、そうか。いつの間にか乱世も佳境へと至っていたのだな。それだけじゃないわ。秀吉様や徳川様も歯を唱えに来てるって。おお、徳川殿もか。それは楽しみだな。長政様、市たちはどうする？そうだな、やはり我ら京極浅井軍、兄者の剣として正義を遂行するとしよう。うん、頑張ろうね、長政様。ふふふ。行かなきゃ。この国の強き息吹が二つ、いや三つ吹き込んだか。さあたぎれ魔王よ、覇王よ、今は名もなき絆の王よ。兄者よ、この私浅井長政が義により助立ちする。兄様、勝てる、勝てない。市たちはもう勝てる。兄様の敵じゃないわ。触れたか、いいもいいよ。愚かしくもなり果ておって。みんなすごく殺気立ってる。怖いよ、長政様。案ずるな、一致が終わったの。貴様には私がついている。はい、長政様。中ではすでに始まっておるか。出遅れたようだな。今日の俺は無敵度が低い。悪いが後は任せた。雪が降っていないと俺は風邪をひいてしまう。足利の統治は誤っている。正しき姿勢は豊臣にあり。この戦の勝者が天下に王手をかける。それは誰にも譲れない。我が直江の無敵力は清正一。あれはまさかおいつだ。いや、しかし心が壊れておるか。あれこそが無力の末よ、家康。信じてる。共有にはおたしなみたまえ。いや、違うな、葉の友よ。おのずからあれは作り上げたのだ。野鳥のさえずりごとく耳を傾くまでもない。もう急いでいるのだから、許してね。おとぎ話にしてやる。昔昔あるところに無敵。俺の右手は神聖なもの。輝ける男、青江から継ぐ。誰が俺を笑おうとも、俺は俺を信じ続ける。名前枯れつぐ無敵伝、その足跡に終わりなし。武士か、士すか、二つに一つ。雪組に勝るとも劣らぬこの美声は、またの機会だ。豊臣が将の意地、我に見せてみよう。かしこまり候。お前も無敵になりたいか。この俺が手本だ。将軍の目すら釘付けにする罪深き男、その名は無敵。信じてから。共
たしなみたまえ。この戦でも俺を頼れ。いや、絶対だぞ。よし、一致。どちらがたくさん枯れるか競争だ。大番小番に興味はない。高潔な男、直江兼続。地方領主、何のことだ。それを言うなら中央領主。遅れてきた乱世の主役、直江兼続、無敵伝。よい夢、俺が無敵になった。お前の指揮能力、まだまだ無敵の俺には程遠い。不安と差はあるならば、我らこそが無数の指よ。無敵、素敵、無敵、無敵。よし、今日も完璧だ。覇者であるゆえに覇王なり。魔王、帝、何するものぞ。俺が脇役。その冗談は実に無敵。叫びすぎて息が切れていても、俺は無敵。隊長には気をつけろ。この無敵との約束だと。近所の小僧に勝るとも劣らぬその腕前。やるな。武田の道場など古い。時代は直江無敵道場。山ほどもある熊を倒した俺ほど究極無敵。外周一色とはまさに俺のためにある言葉。存分に戦うがいい。期待しておるぞ。はは、信じてるから。共有にはおたしなみたまえ。剣神様が軍神ならば、この俺こそが勝利の大神。さて、ここで問題だ。俺は今日何回無敵と口にした。しかし帝か、どうにも不思議な男よな。将棋に座し煽る限りは、そう、まるで乱丸のような。お前に隠していたことがある。無敵すぎて後継者が見当たらない。なんたる悲劇。越後の米を食べると、これは無敵を維持できない。来たか、弱気の象徴。己であるをやめし者よ。秀吉様は相変わらずお強いのね。一も一人じゃないから、弱くはないわ。失い壊れるのであれば、望むべきではなかったのだ。愛を求めたがゆえに、お前は己自身すら失った。黙って聞いていれば、我が妻を侮辱するその言葉こそが悪と知るがいい。あの日、信じてから。共有にはおたしなみたまえ。愛を知らないままでいるくらいなら、一は弱くてもよかったの。これもお前がもたらす病の一環よ。強き者を育てねば、こうした輩がはびこるのみだ。秀吉様、兄様を悪く言わないで。聞かぬ。たとえ忘れ去られよう、事実として俺は主人公。今までの俺は無口すぎた。普段からもっと喋らせろ。聞かぬ。去るものだ。それはさておき、俺は無敵。
一葉、お前は一体どこへ行く。わしは時をかけ、元気にしているか。そうだ、そういうことなのだ。お一年、ああ、とても元気だよ長政殿。お一年、わしはあなたの幸せを壊してしまうのかもしれないや。どうしたの徳川様、どうしてそんなに悲しそうに笑うの。相手が死してもなお手放さぬ絆、それはとても尊いものだ。だが今のあなたはそれでも一人なの。おかしなことを言うものだな。私と一はこの通り、共にこの場にあるではないか。長政殿、わしが必ずやお一殿を送り届ける。だからそちらで共に幸せをつかんでくれ。貴様にも正義が分かってきたようだな。今からでも手を取り合えたら、そう思うよ。力不足。信長公、どうかお一殿。是非もなし。世の城を蝕む小虫どもが踏み潰してくれ。兄ちゃん、身内への言葉にしてはいささか辛辣に過ぎよう。兄ちゃんは常に高潔で器広く、妹にも密かに心砕く、そんな名君であったのさ。貴様の理想など知らぬ。死人の口まで借りてのざれ言がそれか、愚昧。そう、最後まで一に縁ではくれないのね。いいわ、一には長政様がいるから。持たざるを得よう。それを答えとするならば、是非もなし。浅井備前の神長政、魔王の芋を目取りし者よ。物見二つの行く末に、欲と生とを知らんとす。その祝福、ありがたく受けるとしよう。勝てる。
のいいよ。いずれ異なる世で分かり合える日も来よう。はい、仲間ささみ。これほどの型を得ているとは。いや見事だ。いささか焼けるな。将軍様、あなたに称えられても一は喜べません。気でさえいなければ兄者と敵対せずとも済んだのだ。そうか、その方はマリアの敬類だった。ならばその方が望むまま重き無念を晴らすがよい。行くぞ一。望まぬ戦を強いる巨悪に火の鉄槌を下すのだ。はい、長政様、一はどこまでもついていきます。非常下校、帝の上に正義あり。はははは、これはたまらないな。アリアめ、もっと早くに広めてくれればいいもの。たりて軍師夫婦の被害合わせ定めの旋盤を。くるりくるりと繰り合いて至る青鹿芋瀬取り。あったのほら、泣くな一。私もおそばにいるではないか。それでありがとう。
ぬ手札を用いても構わぬ。全力で世を阻め、もがらよ。信じてから共有にはおたしなみたまえ。世をはばかって手を抜いた。つまらぬ遠慮はよせ、友よ。あるとも、世を浮き雲の帝と称して、その意は言葉のままだそうだ。生まれし者よ、帝たる世が任じよ。行け、友よ。浅井備前の神。勝てない。お市。少し歩き疲れたね、長政様。浅井備前の神たる者、弱音を吐くな、一。そうよね、ごめんなさい。一はもっとしっかりしなきゃ。一が全部守ってみせるから。だからいつまでもそばにいてね、長政様。ああ、いつまでも一緒だ、一。